高島彌十郎の最も特徴的な作品、ろうそく。画業の初期の時代から晩年近くまで数多く描いてきたが、ろうそくの作品は古典で一切発表されることなく、親しくした知人友人に広く贈られた。ろうそくが一体何を照らしているのか、絵の中でも彼の言葉でも明示されないがゆえに、作品は象徴性を帯び、神秘的かつ宗教的な雰囲気が見る人の心を揺さぶる。交差する光と闇の表現を探求し続けた彌十郎の真骨頂だ。